孤児院の子たちはみんな痩せこけててさ、お腹いっぱいご飯を食べられないし、寒さをしのげるような服もなかった。あの時、君のようなお姉ちゃんがいてくれたらよかったのにな。見なよ、あいつらはこの面倒事を解決しようとしてるってのに、私たちにできるのは手遊びだけなんてね。もっとしっかり勉強していれば、少なくとも話には入れたのかな。大丈夫ですよ、ジェニファー。私もあの方たちが何を言っているのか全然わかりませんので。あなたは一人じゃない、私がついています。あんたと一緒にしないで。あんたは無知すぎるのよ。初めて会った時、私が身につけていたものを片っ端から聞いちゃってさ。あんたはここで暮らしてるから、外のものなんて知らなくて当然なの。こんな小さな田舎町じゃね。けど私は違う。大都会で本も読んだし、学校にも行った。あれこれ頑張ってはみたけど、結局は知らないことばっかり。頭の中はコークとハンバーガー、ボーリングとカーニバルばっか。この金色の髪の毛と同じ、私はただのバカな女の子なのよ。そんなこと言ったらダメですよ、ジェニファー。あなたはバカなんかじゃない。とても賢いんです。映画を撮れるし、自分で脚本も書けるんですから。それにこんなにも綺麗で優しいし、今まで会ったどんな人よりも素敵な女性です。だからそんな風に自分を憎まないで。わかったから、とりあえず話してくんない？痛いんだけど。あ、ごめんなさい。痛かったですか？薬塗りましょうか？あんた大げさすぎ。そこまでか弱くないわよ。はぁ、あ、はぁ、あ、息が。あんた面白いわね。笑った。私の言うことが面白いから。はあ、嬉しいです。私のことおかしいと思わないの？気分屋だし、ずっとあんたにきつく当たってたくせに、いざとなったら急にひっついて、あんたのヒロインオーラで生き残ろうとしてんのよ。それの何が悪いのですか？たとえ他の人が変わっていると言っても、私は気にしません。それにあなたとくっついていられるの嫌いじゃないので。それがただの打算でしかなくて、人間に捨てられたからってアルカニストたちにすり寄る節操なしでも。ミスター・ジェイソンとミスター・マイケルがあなたを嫌いだというのなら、それはあの人たちに見る目がないだけです。はあ、あんたそんなに私のこと好きなの？おっ、
私を助けるために車から飛び降りるわ。私を守ったり褒めたりしてくれるわ。私が少し笑っただけでそこまで喜ぶし。だってあなたは私が会ったどの人よりも綺麗なので、あなたはとても特別です。他の人とは全然違います。そんなに褒めないでよ。そんな褒め言葉飽きるほど聞いてるわ。別にどうとも思わないわよ。聞いて、これまでの態度について謝らせてほしいの。それから助けようとしてくれてありがとう。俺に秘密を一つ教えてあげるわ。私の秘密を聞きたい？もちろん。ぜひ聞かせてください。私実はホラー映画が好きなの。これは屋根裏部屋で見つけた日記よ。その他にもいろいろなものが山積みになっていたわ。子供の頃は本当にそういうのが大好きでね。一日中レイクミドルに入り浸ってホラー映画を作ろうとしていたの。この拙い字から見るに、おそらく持ち主の年齢は8歳から13歳くらいね。内容は単純だけどとても独創性があるわ。けどその後引っ越すことになってね。パパとママの商売が成功したおかげで人間しか住めないような高級住宅街に住めたし、世の中のアルカニストたちみんな知りもしない待遇を受けたわ。あの日から私は気づいたのよ。アルカニストの私なんて誰もいらないんだってね。この日を最後に日記が終わっているわ。ここに捨てられたのか、それとも誰かに奪われたのか、とにかくこの物語が続くことはないでしょう。だから私はアルカニストの私を捨てたの。大好きだったホラー映画と一緒にね。すべての時間を娯楽に費やしたわ。人気ドラマ、ブランドの新作、流行と言われる何もかも。人々はそういう私が好きなの。金髪の娘はこうあるべきだとよく言われたわ。バカで勉強が嫌いであるべきだって。だからその通りに生きてやったわ。高校卒業まではね。私その人たち嫌いです。あなたはそんな風に見られてはいけません。本当はとても聡明な人なのに。もし彼らに会ったらその鼻と口をもぎ取ってやりたいです。こんな風に。なかなかいい提案ね。私もあんたみたいに想像力があったらよかったんだけど。最後に私は卒業パーティーで高慢ちきなクソ野郎相手に大暴れしてやったの。平手打ちを一発かまして、あいつの頭めがけてサンドイッチ4つにサラダを一皿投げつけてやったわ。それで周りに反抗するように、私にはふさわしくない映画学校を選び、課題の一環で仕方なくホラー映画を撮り始めた。今思えばどっかでホラー映画を忘れてなかった。ずっと好きだったんだと思う。なら撮り続けなよ。ビデオカメラ弁償するからさ。ちょっと何盗み聞きしてんのよ。失礼でしょうが。実は私にも聞こえていたよ。
私も。僕たちは今同じ部屋にいるんだ。君たちに口があるのと同じように、僕たちには耳があり、空気は声を伝達する。それだけさ。私たちはずっと、あなたたちの言葉に耳を傾けていたの。だから聞こえるのは当然よ。これ、あなたのでしょ？お返しするわ。どこで見つけたの？随分懐かしいものね。子供の頃はよくこれで、アルカナムの練習をしてたのよ。でも、湖に投げ込んでから、私のアルカナムも衰えて、くしっ。ねえ、なんか、寒くない？あの指輪は、さっきまで手に持ってたのに。気をつけて。何か来る。この下に一体どんだけ男が埋まってんのよ。もうたくさん。さっさとあの女を何とかしないと。こっちに来た。今のうちに。まみれのスカンクみたい。ミス・ジェイミー、大変です。ミス・ジェイミーが押し倒されて、早く助けないと。魔性たちに囲まれました。金髪娘、命が惜しいのならさっさと指輪を外せ。ち、私だって外したいわよ。この狂った女の霊に無理やりはめさせられたの。こんな、どきなさいよ。どうやら彼女の涙は化け物を呼び寄せるみたいだね。地面からどんどん湧いてくる。し、彼らに必要なのは歌よ。トゥースフェアリーの歌声です。ミス・トゥースフェアリー、後ろ。あ、何あれ。何って、とびっきりのサプライズに決まってるじゃない。まさかこんなに運転がうまいなんてね、私。無事にここから出れたら、すぐにでも免許を取りに行こうかしら。
30秒足らずで見えている化け物を全部引き潰すなんて、君に運転は合わないんじゃないかな。あれ？ところでその車どこから？ピンクの曲線、油性ペンで描いたものね。これは彼女のアルカナムよ。能力が急速に回復しているわ。ようやく自分を受け入れたのね。かもね。またこの日記を手に取ったからかもしれない。私の体の中で何かが変わっていってる気がするの。ちょっとワクワクするわ。いい心がけよ、この感覚を保つことね。あのさ、今歌った曲、私のためだって思ってもいいわよね。ん？だから私のために歌ってくれたって思ってもいいでしょ。そうね。ではあなたに捧げましょう。あなたの成長を、そして己を受け入れた勇気をたたえて。ありがとう。これ私のハンカチ、さっさと顔を拭い、あっ！今、力が抜けたね。違うわよ。ああ、そう。そうなんだ。何よ。これでも仁義くらいは心得ているからね。さっき助けてくれたお礼に内緒にしてあげるよ。あくまでこれは僕の提案なんだけどさ、もうカッコつけたりしない方がいいよ。殺人鬼の死体と同じで、中に紙切れが入ってるね。誰かがこの方法で何かを伝えようとしているのかも。化け物を倒していけば、このレイクミドルについてもっと知ることができるはず。影の黒幕には大抵おかしな趣向があるものさ。そいつは計略を張り巡らせ、猫がネズミでもいたぶるように無知な僕たちをいたぶっているのさ。けど対処法はある。指は一つが腐敗しきった花嫁を僕たちの元に呼び寄せた。それから本、ピルケース、おかしな標本、屋根裏部屋の展示品一つ一つが化け物どもを僕たちへと引きつけて、触ってはいけないものに触れたことで災難に襲われる。これはあらゆる文化圏の呪いにまつわるおとぎ話でよく見られるパターンさ。けどこれを逆手に取れば、化け物が来るのを待つのではなく、私たちの元におびき寄せる。そう、もしかしたら次に現れる化け物を選ぶことだってできるかもしれないよ。よーく観察すれば簡単な話さ。これらには一つ一つに壮絶な物語が込められているんだ。だからこそそのストーリーを先読みして奴らの弱点をつくことができれば、勝利は僕たちのものさ。
確かに危険な賭けにはなりますが、やってみる価値は十分にありますね。何はともあれ、ずっと主導権を握られているよりかは良いかと。ホラーペディア、化け物の弱点が見抜ける確率はどれくらい？ほぼ 100% だね。このホラーペディア、一人なら確証はないけど、ここには創作タイプのホラーペディア嬢がいるじゃないか。まさか私のことじゃないわよね。君以外に誰がいるのさ。君はとても賢いし、ホラー映画における豊富な知識を兼ね備えて、まさにホラーペディアの称号にふさわしい少女だよ。あいつっていつもあんなにうざいの？それとも今限定の嫌がらせ？悪い人ではないんですよ。ただ少し変わっているだけで。ズバリ最高のパーティーの始まりだね。人を狂わせる霧、呪いに満ちた屋根裏部屋、雨降る夜に無数の怪物たち、心の底からの称賛を、我が愛する森の小屋よ。どんな面白いアクシデントが起こるのかな。断言するわ、このくしゃみ魔性の標本、少なくとも100年分の埃が積もってる。ほんと気持ち悪い。まるでああ、あんたは興味ないでしょうが、パパの取引先の資産家、要するに屋敷にブンダーカマーなんかがある系の人よ。7歳の時、あの家のお坊ちゃんがヒーロー気取りで、じいさんのコレクションを見せてくれたことがあったの。アンフィスバエナの標本に驚いて、泣き出すとでも思ったんじゃない？私は変わり者だってのも知らずにね。二つの世界を徘徊する私たちにとってはよくあることよ。その光景が目に浮かぶわ。歯が震えてるよって言ったら泣き出したのよ。パパにこっぴどく叱られたけど、せいせいしたわ。今思えば、変わり者も悪くないわね。多分。その言葉が聞けて嬉しいわ。そう、このダイヤはまるで本物のようにね。わお！プラン B！プランへ。ポイッと。服にシワができるだろう。プラン B。 かなり面白いな。ラストパーティー。アクシデントみたいだね。僕は逆にあの標本にどんな物語を作ったのかが知りたい。君のことだからきっとあるはずだろう。私も気になります。きっととても面白いに決まっています。本気で言ってんの？あの時私まだ7歳よ。でもいつかはこれを映画にしたいわ。女の前でお高く止まる臆病者たちが漏らしちゃうようなね。でもその前に誰かあそこからメモを取ってきて。私は絶対に触らないからね。気をつけてベルティ、錆びた歯は場合によってとても危険よ。そうだね、忠告ありがとう。殺人鬼がこれと関連性を持つのなら、敵にも決定的な弱点があるはず。その思考に至ったなんて嬉しいよ、ベルティ君。
簡単な論理的推論に映画鑑賞量を少し加えればボン！夢から落ちる自分を、ああ、始めるよ。両剣士、足元を気をつけた方がいいよ。輝きはいつだって人の目をくらませ。残念だ。床の仕掛けに気をつけて。どんなに凄腕の怪盗だってタイミングを逃したら終わり。ごめんなさい、撃たないで。ジランへ。わお。へえ。わあ、愛しの GS003 型特製シルバーバレット、思わず口づけたくなるよ。ところで、これには白銀が入ってないって話したっけ？わかってると思うけど、僕は実験時間や外出機会が極めて少ない上に、霊と出会う機会なんてめったにない。資料の分析にパターンの予測、あとはラプラスの力を少し借りるだけ。これが幽霊魔性の脳みそを貫通する姿を想像してごらん。あんた、誰もその楽しい幽霊の打ち方講座に興味ないって分かった上で言ってるのよね。君は映画を鑑賞した後、自分が主役の場合で演じたことね。本当は好きだろ、そういうの。新しいメモを見つけたよ、ベルティ君。どうぞ。ゾンビブルーム、退治したことがあるね。あいつらの匂い、一度変えだけど、ほんと耐えらんないわ。我慢しな、金髪娘。君ならもう一度行けるよ。手がかりが揃ってきたわね。みんな警戒を怠らずに。クライマックスシーンに救急箱なんて似合わないのね。プラン B、プラン A。ラストパーティー。3、2、1、ダウン。明確ミス。わお。始まるよ、猟犬たち。かなり面白いな。アクシデントみたいだね。どんなに凄腕の怪盗だってタイミングを逃したら終わり。正確ミス。かかって。プラン B。 わお、アクシデントみたいだね。ラストパーティー。焦らない焦らない。はい、お茶をどうぞ。ああ、そのわお。おい、モナモン、床の仕掛けに気をつけて。どう、ラブレターの詩は濡れて滲んでいますね。なんとか読めるといいのですが。まるでアルカナム儀式に用いられる道具のよう。悲恋の象徴そのもの、呪いの引き金になりかねないわ。出来事の記録を紡ぐのはそう難しいことではないわ。でも詩は別よ。影の黒幕にはこういう力がないのかもね。確かにそうですね。タイムキーパー、こちらを。あなたの推理をお聞かせください。ヒッヒッフレイ。よし、これが最後の紙切れかな。ミス・エベルディ、小屋の後ろにある紙切れは全部揃いましたよ。先ほど
ジェニファーとミス・ソネットの様子を見てきましたけど、まだ少し時間がかかりそうです。でも、すぐに戻ってくると思います。そう、ありがとう。ミス・ベルティ、一つ質問しても？もちろん、どうぞ。あなたが今、一番欲しいものは何ですか？大きくても小さくても、おかしなものでも、もしくは深刻なものでも、何でも構いません。私が欲しいもの？そうだね。今は特にないかな。すっごくすっごく小さいものでもいいんですよ。例えば飴玉とか休日とか柔らかいベッドとか。今の生活にはこれで満足しているからね。随分驚いているようだけど、他の人からは答えを聞いたの？ええ。ジェニファーはふかふかのベッドとバスタブ、ミスターホラーペディアはコーヒーかガム、ミス・トゥース・フェアリーは多種多様な魔性の歯、ミス・ソネットは…トフィーが一かけら欲しいそうです。今までしっかり味わったことがなかったので、もう一度食べてみたいと。無事にここから出られれば、どれも叶えられることばかりだね。兄、君は？君が欲しいものは？私が欲しいもの？内緒です。今はまだ言えません。けど、皆さんに贈り物を用意させてください。私にはあまり友達と呼べる人がいないので、皆さんは私にとってとても大切なんです。タイムキーパー、ミス・アニー、こちらにいらしたのですね。情報収集が終わりました。早速解読してみましょう。うん、そろそろ戻ろう。ところで、気づきました？ん？雨が止みましたよ。
間違いない。すべての物語が揃ったね。静寂と共に沈んだジャック。真夜中の水面下で泣き叫ぶ怪物。透き通る鏡に囚われし花嫁。ここはまさに鍵なんだ。拙い物語たちはすべてレイクミドロへと流れていく。僕らに関係があると懸命に訴えているんだろうね。あとはここの手がかりを見つければ、おのずと次のシーンに進めるってわけだ。ん？どうしたの？私たちがここに来たとき、湖の中に。あんな灯台、あった。は？突然現れたようだね。物語の最後に登場する幽霊の影みたいに。湖の中心に佇む灯台。灯台。これもホラー映画のストーリーではお決まりの要素？まあ、そういうわけじゃないよ。ただ、これはこれで素晴らしいストーリー展開の媒体だと思ってね。不安を抱かせる巨大なフォルム。すべてを飲み込まんばかりの湖の中に堂々とそびえる化け物の刃がごとく屈強な高い塔。あれ以上に恐るべき秘密を隠せる場所なんてあるわけがないさ。そうだろう？ご丁寧に船まで用意されてるし、キャンプ場が舞台のホラー映画ではおなじみのものだよ。あんた死ぬのが怖くないの？もし転覆したら、水の下に化け物が潜んでいたら、この船に乗ったら、それこそ私らは皿に盛られたデザートだよ。だとしてもんだ、たとえ草の上にいようが船の上にいようが、とっておきのデザートである事実は何も変わりはしないよ。皿の衣装がちょっと違うだけでね。言うことを聞かないデザートと自ら歩み寄ってくるデザート、僕なら後者の方が好みだけどね。分かったわよ。どうせデザートなのが変わらないなら、せいぜいあがいてみせるわよ。これに乗って灯台まで行きましょう。なんてことだ。何の変哲もないただの灯台、血の手形の一つさえないなんて。これはある意味予想外の展開だね。現実はおとぎ話のように、山場もモチーフも用意されてはいないものよ。先天性欠如死が最新版震え立つ呪いに勝てないのと同じようにね。私に言わせれば、ここは全然普通じゃないわ。今まで一度も見たことないもの。毎日レイクミドルのほとりに座って本を読んでたけど、こんな灯台なんてなかったわよ。亡霊みたいに突然現れるなんて、絶対何かの予兆に決まってるわ。
イムキーパー、こちらを見てください。これって、影の黒幕はどうやら僕が思ってるよりずっと単純みたいだね。ひょっとしてただの子供なのかも。例えば悪ガキが登場する映画ではよくあるように、彼らは生まれつき邪悪でいて、だが同時にとても単純なんだ。では果たしてこの箱を開けてもいいのか。指示によれば開けるしかないようだけど。僕が思うに、これは明らかに呪いの類だね。灯台に不気味な湖、魚網、そして木の葉。3回こすって息を吹きかけてから開けても、3つの願いを叶えてくれる精霊が出てきたりなんかしないよ。この2時間で携わった呪いの数はすでに多くの人たちが一生で受ける分を超えている。もしこれが何かの呪いなら、きっと私たちのために用意されたものだろうね。今日のお話は、怖い狩人だよ。昨日書いて仕上げたばかりなの。うんうん。あるところに一人の狩人がいました。彼は背が高くて、体は大きくてたくましくて、両手で鉄の棒をぽっきり折れるくらいに力持ちでした。だから、彼に捕まったら誰一人逃げられません。彼は森の奥にあるキャンプ場に住んでいて、自分の縄張りに入った者はみんな殺してしまうのです。そんなある日、森にある大学生たちがやってきました。彼らは森の中で遊び、酒を飲み、踊り明かしました。でも夜になった時、その中でも一番たくましい男が気づくとどこにもいなかったのです。え、どこに行ったの？彼は狩人に殺されたのです。そしてその頭は木の枝に乗せられました。次に目をつけられたのは金髪の女の子。こうして彼女も殺されてしまいました。3番目は頭が悪いチビ、4番目は頭がいいノッポ。最後に、狩人は、一番おとなしくて、優しいヒロインのそばまで来ました。これが彼女が聞かせてくれた、最初のお話でした。とても面白くて、ワクワクするお話でした。これは、ジェシカという少女の物語です。まあ、お久しぶりです。1ヶ月ぶりでしょうか。彼女は映画でよくあるように、優しくて控えめで、礼儀正しい娘でした。ある日、お友達に連れられて、彼女は美しいキャンプ場へやってきました。
そこの湖はとても綺麗で、プールパーティーをするにはもってこいの場所でした。また背が伸びましたね。立って見せてくれますか？けど彼らは知らなかったのです。その湖の奥深くに戦いに敗れた邪悪な軍隊が潜んでいることに。そんな顔をしてどうしたのですか？彼らはたくさんの邪悪な獣を引き連れて、とても恐ろしい邪悪な計画を実行しようとしていました。こうして凄まじい大虐殺の舞台が幕を開けたのです。何か私にできることがあれば言ってほしいわ、ジェニファー。ええ、あれは恐ろしい悪夢でした。ジェシカは一心不乱に走り出しました。走って走って、つまずいて沼に落ちるまで。全身黒い毛むくじゃらな化け物が大きな口を開けてその背後に立っていた。それから、ジェニファー、泣いているのですか？ジェニファー、もう行くわよ。どこにいるの？あ、大変。ママだ。ここよ。ここにいるわ。ええ、泣いているのね、ジェニファー。この日記いらないのですか？どうして湖に捨ててしまうのです？もう行かないと。多分もう二度と戻ってこれない。本当にここが大好きだったわ。さよなら、ジェシカ。そっか、さようなら、ジェニファー。これが彼女が聞かせてくれた最後の物語でした。私には彼女のさようならの意味がわかりませんでした。何せ彼女は一度も私に会ったことがなかったのですから。その後、ジェニファーに会うことはありませんでした。いつまでも、いつまでも、とても長い間、ずっと。私はキャンプ場で見つけたものすべてに、それぞれの物語を考えました。でも、聞いてくれる人は誰もいません。この森には、人なんて誰もいなかったので。はじめの頃、私はモフモフの仲間たちと一緒に過ごしました。彼らにおとぎ話を話して聞かせ、登場する化け物のモノマネを教えたりしました。みんなでおとぎ話を一つ一つ演じるのは、とっても楽しいものでした。けど時間が経つにつれ、どのシナリオも楽しくなくなっていきました。どれも飽きてしまって。そんなある日、あの若者たちがやってきました。おとぎ話で登場するような、おのおの異なる性格、見た目の若者たちが。彼らと一緒に遊ぶのはとても楽しかったのですが、私はずっと、ジェニファーに会いたかったのです。二度と会えないと諦めかけていたとき、彼女がまた戻ってきました。彼女は私が知らない人たちと、目にしたこともない、ビデオカメラというものを連れてきました。彼女は映画を撮っていました。映画というのは、箱に入れられた物語だと、よく彼女は言っていました。彼女がまだ怖い物語を、こんなにも好きでいてくれて嬉しかった。まるで、昔に戻った気分でした。彼らは、女性の役者が一人欠如していました。偶然にも、
私はその役が何なのかを知っていました。そこでいい方法を思いつきました。私は彼らに加わることにしたのです。仲間の中に恐ろしい化け物が隠れているお話と同じように、彼女がこのことに気づいた時、きっと私が考えた素敵なこのお話に驚いてくれるはず。ですが何事にもハプニングはつきもの。キャンプ場に他の人が現れたのです。うわあ、本当に残念です。本当になんてついていないんでしょう。ジェニファーの機嫌も悪くなって、おかしな男の人と喧嘩を始めてしまいました。そこで雨を降らせ、彼らも私のお話に加えることにしました。彼らがいてくれたおかげで、この作品はとても素敵な仕上がりになったんです。ホラーが好きな男の人、冷静な女の人、へんてこな女の人、そして少し子犬っぽい女の人、みんなとても面白い方たちでした。だんだん彼らのことも好きになっていきました。泣きべそかいて気絶しちゃっていた今までの人たちと全然違うんですもの。とても楽しくて面白い方たちでした。だから本当のことを全部教えて、彼らと友達になりたいのです。改めて彼らに伝えなくてはなりません。私は本当はアニーなどではなくジェシカなのだと。計画通り、少なくともゾーンではこれは偽物。プラン B、プラン A。 期待してるよ、みんな。おい、モナム。プラン B。 かなり面白いな。かかったな。そう、この台の花粉、まるで本物のようだ。プラン A。 わお。3、2、1、ダウン。期待してるよ、みんな。焦らない焦らない。はい、お茶をどうぞ。ああ、その始まりよ、猟犬たち。床の仕掛けに気をつけて。どん。ほいっと。どん。
凄腕の怪盗だってタイミングを逃したら終わり。ごめんなさい、撃たないで。夢か、かなり面白いな。プラン B。 香りと輝きはいつだって人の目をくらますね。残念、かかったよ。灯台が沈み始めている。みんなここを離れないと。ハニーは、あの子は、あの子はラストガール、ホラーストーリーにおける勝利の鍵、それを私たちは今失ったのよ。違うわ、あの子は初めから私たちのものじゃなかった。全ての元凶は私だわ。私があの子をあんな人を捕らえておもちゃのようにもてあそぶやつにしちゃったのよ。落ち着いてミス・ジェイミー、冷静に。私もう無理。手遅れよ、トゥースフェアリー。手遅れなの。私たちは最後の切り札を失った。今からでもやり直せるわ。あんたは知らないのよ、私があの物語を作ったの。あの化け物と一緒にね。あの日記にはいろんな化け物が綴られている。私の物語があの子を作ったのよ。私はラストガールをラスボスに変えちゃったのよ。もうどうすればいいの。どうすれば。あなたの言う通りよ。あれはあなたの物語、つまりそれらは全てあなたのもの。あなたのシナリオ、化け物、過去、アルカナム、そしてアルカニストとしての自身、すべてがあなたのものなのよ。私のもの？湖の底にいる化け物も、殺人鬼も、惨めな花嫁も、すべてあなたが生んだもの。あなたがジェシカに物語を、そして全てを作り出す方法を教えた。あなたがこの作者を生み出したのよ。これはあなたの物語の中にある物語。あなたがここの全てを生み出した。だから恐れないで、受け入れて、そして静止なさい。逃げてはダメよ。現実を見つめて。ミス・ジェイミー、タイムキーパー。この
ジェイミーの。彼女のアルカナムよ。今懸命に制御しているみたい。最悪、カッコつけるんじゃなかったわ。こんな大きい船制御できるわけないでしょうが。このままだと兄ジェシカと対峙する前に頭痛で死んじゃうわ。だから言ったのにね。けど安心して、このホラーペリアが君を窮地から救ってあげよう。このとっておきのお宝たちを使ってね。よし、川辺の岩に引っかかった。少し揺れるけど吐かないでね。どうしても我慢できなかったら僕にかからない場所でよろしく。しっかり捕まって陸へ向かってよーそろー。さて、どんな面白いアクシデントが起こる。これは偽物か。わお、プランプランへ。期待してるよ、みんな。型破りな怪盗ラストパーティー。速ミス。プラン B。 かなり面白いな、うん、焦らない焦らない。はい、お茶をどうぞ。かかった。プラン A。 おい、モナモン、かなり面白いな、うん、かかったな。そう、このダイヤはかまるで本物のような。ごめんなさい、え、打たないで。服にシワができるだろう。プラン B。 わお、プラン A。夢から落ちる時間も。ああ、その足元を気をつけた方がいいよ。始まるよ、猟犬たち。香りと輝きはいつだって人の目をくらます。残念。床の仕掛けに気をつけて。どん。ああ、どんなに凄腕の怪盗だってタイミングを逃したら終わり。おい、後悔する。かなり面白いな。プラン B。 プラン A。ブラボー。また破りな怪盗。チューチュー。わお、プラン B。 焦らない焦らない。はい、お茶をどうぞ。さーて、ぶんどったものを分ける時間だ。いや、戦利品の合理的な再分配と言うべきか。
正直な話、少し感傷的なシーンを入れないかい？哀れな言葉を並べてさ、この典型的な悪役の孤独で寂しい幼少期を慰めてあげるとか。おっと、来たよ。さすがです！やっぱり私の思った通りでしたね。この物語、楽しんでいただけましたか？あ、事前に資料をお見せするのを忘れてしまいましたね。でも問題ないでしょう。この中には見覚えのある方が一人か二人いますし、きっとまだ覚えているでしょう。私があなたを覚えているのと同じ。そうでしょう、ジェニファー。行きましょう。皆さんに新しいお家を用意したんです。そこにはふかふかな苔のベッドも、澄んだお水もあるんですよ。それからトフィー、コーヒー、たくさんの綺麗な歯を用意したんです。もちろん私の歯もね。これからはみんなで楽しく暮らしましょう。いつまでも時間なんか忘れて。ジェシカ、少し話をしよう。あんた、ずっと私に会いたかったのよね。もちろんです。ずっと私のことが大好きで、私の物語が大好きだったのよね。ええ、もちろん大好きですよ、ジェニファー。私に喜んでほしいんだよね。ええ、もちろんです。昔一度だけあなたを喜ばせられた。今回も喜んでくれていますか？私の物語は気に入ってくれました？それじゃあみんなを解放して。ジェイソンもフレディも、もちろんマイケルもね。彼らを家に返してほしいの。どうしてです？あんたはタブーを犯してしまった。他人を決して傷つけてはいけない。それは面白くもなんともないわ。私が悪いの。あんたの判断を誤らせてしまった。だからこのまま放っておくわけにはいかない。私は、私の物語、好きではないのですか？いいえ、とても好きよ。あんたのお話は、私が子供の頃に書いたものによく似てる。あんたもそれが好きだったから真面目に聞いて、ずっと覚えていてくれたんだよね。私のことを覚えていたように。もうあんたをほったらかしにはしないわ。また必ず戻ってくるから。毎年。いいえ、半年に一回は必ずね。卒業したらもっと頻繁に会いに来れるようになるわ。新しい映画を作るときは、あんたには最初の観客になってもらうの。昔と同じように。けど、もう一人ぼっちは嫌なんです。そんなのは、もう嫌なんです。ここには、話してくれるお友達もいません。仲間のみんなは、泣き声を上げてくれるだけ。私は日が昇るとともに、みんなとさえずって、月が昇るとともに、みんなと目を覚ますしかないのです。ジェニファー、知っていますか？私、よく夢を見るんです。そこには森があって、草が生い茂っていて、レイクミドロではない、私の知らない場所。そこで聞いたこともない音楽が流れているんです。あなたに会ってから、私の夢にあなたが現れるようになりました。あなたは私に
お花の冠をつけてくれました。あの夢の中でだけ私は本当に眠りにつくことができるのです。けど目を覚ますとみんな消えて、またここに戻っている。私はここにいるべきなのですか、それとも遠い遠いどこかに私の居場所があるのでしょうか。他の人たちが私を忘れた時、いつも物語を考えながら待ち続けていました。あの生い茂った苔と同化するほどに。けどその時間はあまりにも長すぎるんです。あの幼かった女の子が今の姿に変わるまでずっとだったんですよ。もう待つのは嫌です。一人ぼっちはもっと嫌です。あなたなら私の物語を気に入ってくれると思っていました。皆さんは逃げ回るだけの他の人とは違うと思っていたのですが。みんな最後は離れていく。それが嫌なのです。レイクミドロで楽しく歌って、星を見てお話しして、柔らかい苔を枕に眠るのです。計画通り、少なくともここまでは。残念、これは偽物。安心し…わお。プラン B。 期待してるよ、みんな。へぇ、他にもお話がたくさんあるんです。きっと楽しく遊べますよ。湖の物語、キャンプ場に潜む狩人、こういうの大好きでしたよね、ジェニファー。階段の再演、興ざめにならないといいね。何？君はナイフを持っているし、細かい説明はやめておくよ。ああ、そのプラン、ね、足元を気をつけた方がいいよ。アクセントみたいだね。床の仕掛けに気をつけて。どん。ラストパーティー。かなり面白いな。ウェイ、モナム。期待してるよ、みんな。お話が一つ消えましたね。これは私たちの初めての物語ですよ。どうしてです？もう好きではなくなったのですか？物語は消えたりしないわ、ジェシカ。もう戦いはやめにしましょう。こんなの何の意味もないわ。聞いて。もっとたくさんのゲームやお話を考えます。ずっとずっと一緒に楽しく暮らせるように。あ、ご心配なく、準備は整いました。いつでも行けます。ごめんなさい、撃たないで。ジェシカ、ジェシカ、気をつけて、彼女はまだ動ければ。心配してくれるのですか、ジェニファー。あなたは物語のヒロインのように優しい方ですね。あの優しくて美しい私たちの13番目の物語のヒロインのように。小さな花嫁の血塗られたウェディングドレス、
女の物語はまだ始まったばかり。ジェニファー、ジェニファー。歯のように純白な真珠。残念ながら彼女はもう朽ちているわ。かかったな、かかったな。プラン B 始まるよ、猟犬たち。プラン A始まるよ、猟犬たち。型破りな怪盗。どんなに凄腕の怪盗だってタイミングを逃したら終わり。どうして、どうしてですか。あげますから、何でも。牛ボタンも甘い果実も苔のベッドも梅雨でいっぱいのコップも。ボイちゃん、プラン A、 プラン B。 かなり面白いな。また破りの回答。ブラボー。夢から落ちる時間。また破りの回答。焦らない焦らない。はい、お茶をどうぞ。香りと輝きはいつだって人の目をくらませ。残念な。始まりのプラン B、 プラン A。 どんなに凄腕の回答だってタイミングを逃したら終わり。いや、まだ終わってません。ここにいてください。どこにも行かせません。かなり順調。確かに。あの霧が彼女の周りに集まっているわ。下がって。鼻と口を押さえて吸い込まないように。彼女の傷口が治っていきます。それとアルカナムの波動を強く感じます。今すぐ撤退すべきです、タイムキーパー。いや、行かないでください。ハチミツや木の実もあるんですよ。頑張って食べ物を探しますから、あなたたちのお世話をしますから。ジェシカ、ここにとどまることはできないわ。私の話をちゃんと。いや、もう一人ぼっちは嫌です。なら一緒に行きましょう。綺麗な部屋を用意するわ。ここのよりもずっと素敵だね。それといろんなとこに連れてってあげる。レストランやショッピングモール、ディスコにだって。面白い場所を片っ端から回りましょう。私の家でとびっきりの部屋を用意するわ。たとえパパとママに反対されても、私はあんたを連れて帰るわ。ジェニファー、あなたと一緒に遊びたいけど、私は
ここを離れたくありません。外の世界には行きたくないんです。外では私は今の姿に戻ってしまいます。みんなに変な目で見られるんです。そんなの耐えられません。こんな弱い自分が大嫌いです。私は皆さんにここにいてほしいんです。ここがいいんです。ここで一緒にいてください。もし私が残ると言ったら。タイムキーパー？ジェシカ、もし私がここに残ると言ったら、君は何をくれる？食べ物と住処の他に何を？ここにいてくれるのですか？もしここに残ってくれるのなら、友達の魔性を差し上げます。それから私の洞窟も、あと私の鍵もボタンも、欲しいものは何でも差し上げます。それは嬉しいね。君といる日々は楽しそうだ。でもね、ジェシカ、君がかつてここに留まらせた人たちはどこにいるの？時間が経ってここで全てのゲームを遊び尽くした後、彼らをつまらないと思った。君のお気に入りではなくなってしまった。私はきっと彼らよりは長く持つと思うけれど、いずれ私も君のお気に入りではなくなってしまうよ。その時が来たら、君はまた一人になってしまう。毎日一人で目を覚まして、眠りについて、夢の中を徘徊する。いや、嫌です。そんなのはもう。それが嫌だというのなら、もっと別のいろんな世界を体験してみるのはどうかな。いろんな世界？君がアニーだった時、私は何も欲しいものはないと答えたね。今思いついたの。欲しいもの。君が欲しい。私と一緒に来て欲しい。とてもいい場所を探してあげる。そこでは、誰も君を白い目で見たりしない。誰も君を蔑まない。私たちが君に、外のいろんな世界を見せてあげる。外の世界には、他に何があるのですか？いろんな人がいて、毎日いろんなことが起こるよ。外の世界では、金の延べ棒を食べる人もいれば、ワニ川の上で踊る人もいる。ロケットに乗って空を突き破り、未知なる無重力の空間へと突入する人もいる。君が夢で見た草原も、聞いたこともない音楽も、すべて外の世界にある。もし私と一緒に来てくれるのなら、そのすべてを見せてあげる。本当にそんな場所を見つけてくれるのですか？もちろん。でもどうすればあなたを信じられます？君に誓うよ。何千何万何度でも。誓いって絶対に破られない約束ですよね。あなたの願いを叶えましょう。あなたが好きです。だから私のお友達になってほしいんです。夏
懐かしいですね。こんな風に新しい友達ができたのは久しぶりです。これは？あなたへの贈り物です。押してください。そうすればわかりますよ。うん。こっちにいたぞ。早く来てくれ。医療隊、準備完了。怪我人の手当てはお任せください。長官、ターゲットを発見しました。ただいまより救助活動に入ります。以上。ここに敵はいないよ。だから武器を下ろして。繰り返す。武器を下ろしなさい。嘘でしょう。これ本気？まずは感情論で説得したと思えば、次は超展開で無理やりに話を進めて、最後の最後でこれ？彼女ほど最悪な悪役はいないよ。全部台無しだ。腐ったトマトも大暴落だ。好みのシナリオのままだと僕みたいな役は早々に退場しかねないから、このまま無難に解決するのはありかな。嬉しくなさそうね。彼女たちはやったのよ、あなたの話した通りにね。情に訴え、心に寄り添う感動的な物語。結局愛は全てに勝るのよ。ミス・トゥース・フェアリー、あれはただの冗談だよ。僕のユーモアを引き立てるための。タイムキーパー、ご無事で何よりです。それからミスター・ホラーペディア、レディー・ゼットが森の外れに止めた車の中でお待ちです。一緒に来ていただけますね。レディー・ゼットがここに？傷が開いた。医療隊はどこだい？彼らは何ですか？外の世界の人よ。安心して、君を傷つけたりしないから。君はしばらく教育を受けることになる。つまらない時間になるだろうけど、そんなに長いものではないから安心して。また頭痛が？私？言えないわ。医者に嘘はダメよ。そうね、少しだけ、ほんの少しだけよ。おさゆでも飲めば収まるでしょう。あれを食べるほどのことではないわ。あなたのトゥースフェアリたちが嫌なわけではないのよ。ただあの食感だけは何度口にしても慣れないわ。
安心して、人間の薬があるの。試してみる？あら、ちょうどいいわね。ありがとう。あの子たちはどうなるの？あの鹿の少女のこと？それともあの厄介者ヨシュアのこと？どちらもよ。財団までかなり距離があるでしょ。この時間を有意義に使いましょう。ヨシュアは今回のことで代償を支払うことになるわ。勝手に持ち場を離れるのは重度の規約違反よ。公職の上、最低でも3ヶ月もしくは5ヶ月の外出禁止になるでしょうね。なんとか処罰を軽くできないか取り合ってみるけど、おそらくあまり変わらないわ。助けられる方法があるとすればベルティくらいかしら。つまり彼をベルティのもとに？ええ、もし彼女が自分でヨシュアが欲しいと言えば。そうなれば彼は形式上の処罰だけで済むわ。あとは荷物をまとめてベルティに会いに行くだけよ。確かにいい方法ね。ジェシカはどうなるの？あの子は、当然の話だけど、しばらくは社会性を身につけるための教育を受けてもらうわ。改訂版のアルカニスト安全判定検査の結果によれば、あの子は正真正銘の危険人物よ。あの子の巣穴から監禁者を9名見つけたの。そのうち3名があの映画撮影チームのもので、その他6名は半年前に失踪した学生探検隊の隊員よ。その安全判定は事項が不足しているわ。参考性は低いと思うけど。そうね、財団に戻ったらもっと細かい判定表を渡すつもりよ。だけどそれで必ずしもあの子の結果が良くなるとは限らないわ。分かっているでしょうか。改訂版の弱点といえば善良だと判定されやすいことなのだから。あの子が財団にいる間、面会に行ってもいいかしら？もちろん、知り合いとの会話は社会適合への第一歩だもん。心配しなくとも、あの子の研究価値とアルカナムはどちらも特殊よ。悪いようにはしないわ。ならよかったわ。最後に一つだけ疑問があるの。何かしら？ゼノミリタリーの者が今回の救出活動に参加したのは、あなたが彼らに連絡したから？ええ、もともと彼らの管轄内だしね。元はといえば、今回の件はゼノミリタリーの責任でもあるのだから。もしかしてあの少年軍失踪事件のこと？え、ちょっと待って、何の話？ゼノミリタリーの少年軍があのレイクミドロで一夜にして蒸発したって伝説、知らないの？いいえ、聞いたこともないわ。その情報どこで？ヨシュアからよ。ヨシュアはまだ若いわ。見極める力が浅いのも無理ない。けどあなたまでそんな話を。まあいいわ、この話は終わりにしましょう。50年代末、ゼノミリタリーの者がレイクミドロの森で奇妙な見た目の魔性を見つけたの。調査していくうちに、森の中にある特殊な苔が外形の変化を誘発することが分かった。研究を進めるためにキャンプ場を設立し、人々の目を欺くために野外活動だと偽った。その魔性たちの変化と進化速度はとても速かった。
それと同時期に繁栄とともに町では人口が急増していた。数回に及ぶ魔性逃亡による民事被害の後、ゼノミリタリーは研究施設ごと別の場所に移すことにしたの。あの鹿の少女はその時にうっかり取り残され、ずっとひっそりとあそこで暮らしていたのでしょう。逃げ出した他の実験体が現地の魔性と交わったことで、あなたたちが目にしたような魔性たちが生まれたのよ。彼らには少なからずチェンジリングの血が流れている。だからとても厄介なの。あの子は制御してくれてとても助かったわ。ジェシカは彼らの友達、もしくはリーダーと言うべきかしら。あの子はボス、主の方がふさわしいかもね。ゼノミリタリーは第一期の魔性たちに軍事化訓練を行ったことがあるの。だから彼らの服従性は野生のよりも高いのよ。あなたたちのジェシカは彼らにとっては司令官のような存在なのでしょう。彼女はリモコンについたスピーカーを通して湖の底にいる魔性たちに指示を出し、決まった時間に一斉に出動させていたの。あなたは最初からレイクミドロの真相を知っていたのね。ゼノミリタリーが財団と共に問題を解決すべく私に連絡してきたことがあったからね。はあ、もし早く教えてくれれば、少なくとも出発前に一声かけてくれれば、こんな面倒なことにならなかったのに。知識に乏しい子供たち、型通りの認識に陥りがちな大人たち、その噂が嘘か誠かは何とも言えないところではありますね。え？今なんて？いいえ、別に。そういえば私の弟の話知ってる？ん？弟さん？彼がどうかしたの？彼の歯がどうして亡くなったのか知ってる？ちょっと言いにくいけど、確かトゥースフェアリーによる呪いが原因だったわよね。どうして笑うの？いいえ、なんでもないわ。弟について後でゆっくり話してあげる。静かに。私のカメラを撮ってくれるかしら？問題を解決するのは好きじゃないと。そう、このダイヤのアクシデントまるで本物のようだ。わあ、チューチュー、期待してるよ、みんな。服にシワができるだろう。かなり面白いな。ああ、その始まるよ。足元を気をつけた方がいいよ。床の仕掛けに気をつけて。
凄腕の怪盗だってタイミングを逃したら終わり。当てらない。はい、お茶をどうぞ。ラッラッラッ、ジンバワールド、ラブ&ピース、ラブ&ピース、後悔するぞ。プランへスタートミーアップ。ほいちゃん、始まるプラン B。 どんなに凄腕の怪盗だってタイミングを逃したら終わり。